どうも皆さんこんにちは、水色です。どうでしょうかね、ここ。意外と生えてない？この間配信でね、ちょこっと作った場所でまだ仕上げてないんですけど、現状でも結構ね、いい感じに仕上がってきてるんじゃないかなということで、今回はここで喋っていきたいと思います。今回のタイトルなんですけど、木の使い方が4つということで、しまくりをね、ガチでやってる人でも意外とやってない知識っていうのも含みつつ、木の使ってのしまくりの生やし方っていうのをね、4つ紹介していこうかなと思います。これね、ちょうど今ここの景色に使ってるんですけど、それを見た時に、あ、1個だけじゃあ動画にしようかなと思ったんですけど、1個やとね、まあ使ってる人もいるので、一応4つ自分がね、木を使う時に心がけてる生えポイントをね、まとめていこうかなと思います。早速なんですけど、今回はね、ちょっと簡単なやつから先に紹介しの、最後に、これはマジで使った方がいいというちょっとおすすめのかつちょっと難しいやつをね、紹介しようかなと。ぜひやってみてくださいということで、早速一つ目やっていきましょう。はい、一つ目なんですけど、これはね、割と簡単で、それぞれの木のね、使い道って感じですね。広葉樹、針葉樹、竹、ヤシとあって、それぞれ使い道はどういった方に使うといいのか、どういう景観を作るときにどういう木を使い分けたらいいかっていうところですね。例えば和風でも竹、広葉樹、針葉樹使ってもいいし、もちろん洋風でも全部使っても全然 OK と。要は家具でね、どっち寄りになるかっていうところがちょっと決まってきたりするので、木自体に関してはそんなに縛りがあるもんではないので、どんな景色を作りたいとか、どういうイメージでね、作っていくのかで使い分けるといいかなというところで、まあ自分流にちょっと分けたのが今回。まず広葉樹ですね。こいつはフォルムが見ての通り、上がね、丸がポンポンポンと、結構ぼったりとしたね、シルエットをしてるわけじゃないですか。なので今奥にも使ってると思うんだけど、景色がね、いい感じに切れるんですよ。なので奥行きをあえて止めたい時とかね、景色を区切りたい時に広葉樹をね、こうやって入れてあげるといいかなと。あ、もちろん広葉樹と竹と針葉樹って3本しかないので、なんか使うからどうせ置くことになると、植えることになるっていう場面もあると思うんですけど、こう竹と広葉樹混ぜてる時に、あ、どこに置こうかなってなった時にね、1本前に竹があるから、竹の後ろを広葉樹で1回切ってあげようと、後ろが空きすぎないように景色を区切ってあげようとかいう風に使ってあげると良い映えるんじゃないかなと思います。で、針葉樹ですね。針葉樹今回あんまり自分は使ってないんですけど、これに関してはちょっと高低差を出したい時、高さを主張したい時ですね。なんか景色が全体的に横にのっぺりしちゃってるなーって時に、まあ、不自然じゃない程度に 1,2 本主張してあげると結構ね、こう縦にも景観としてね、見せられるようになるので、まあ針葉樹に関しては暗い森を作りたいとか、ちょっと暗めの雰囲気を作りたいとか、そういった用途で単純に使っちゃうことでいいと思うんだけど、んで次、竹ですね。まあ、竹は和風で使っときゃいいやって感じでね、結構入れる人が多いと思うんですけど、おすすめなのは、この奥が透けるので、奥行きをね、より出したいなって時に、こんな感じでね、ずっと奥がもう透けるので、竹の裏に竹垣を置いて、あえてこう、止め感を出すとかね、ちょっと言葉にするのは難しいんですけど、こうやって進んでいくのに対して、しっかりと後ろがね、何を置いてるかが見えてしまうっていうのが、逆にいいポイントなので、岩木置いてあったりとか、まあ、花生やしたりとか、広葉樹とか針葉樹では前にしか置けないものがあえて後ろに置いて、ちょっと奥行きを見せたりとか高低差を出したりっていうのができるっていう、めちゃくちゃいい生え方をしてるので、この幹のね、竹の生え方がしてるので、奥行きをね、出したいなって時に配置してあげるといい感じになるかなと思います。はい、次でございます。最初のやつはね、もう序の口よ。次ね、ここに木を植えてみました。まあ、このままでも割と生えてしまってる現状ではあるんですけど、生えクリエイトをするにあたって切り株がね、めちゃくちゃ使えるんですよ。今回ここをフリースペースとして空いてたんですけど、家具をね、置いてもいいかなと考えてたんですけど、ちょっとね、シンプルめに行きたいなって時に、やっぱり自然物で収めるよと
なった場合、雑草とか花とか低木とか、やっぱり他の景色と被ってしまうなーって時に、ちょっとワンポイントで変えるのが、やっぱりね、切り株を置いてあげるっていうのが、割と自分では好きです。ちょっとアクセントになるし、まあ、座れるし、なんかね、低木とか花とかがこうやって近くにあるだけで、割とまとまりが出るっていう、自分の中では切り株をね、ちょこちょこ入れてあげるっていうのもありなんじゃないかなと。それこそね、こういう竹とかのやつを切り株にして、まあ、竹の子生えかけですみたいな感じにしても全然いいと思います。はい、こんな感じでね、ちょっとここに関してはまあ賛否両論というか、好み分かれるかなというところではあると思うんです。こういうのもね、全然ありだと思う。はい、ということで次ですね、3つ目かな。3つ目はね、前にちょこっと話したことがあると思うんですけど、画面を区切るために木を配置してみようという試みでございます。これね、めちゃくちゃ大事で、手前の左下と右下ですね、ここに広葉樹や竹とかのちょっとこう葉っぱがね、わさわさしてる家具じゃない、自然物を入れてあげると、めちゃくちゃ景観が締まるんですよね。こうワイド感というか、ちょっと没入感というかね、そう、奥にねスッと抜けていく景観にね見えるようになるんですよ、木を生やすことによって。まあ、ぜひね、こう、竹とか、まあ、基本的には広葉樹が一番使いやすいんですけど、和風使ってたら竹でもいいと思うので、こんな感じでね、手前区切ってあげるといいと思います。ベストポジションでね、右と左合わせるのってすごい難しいので、どっちかだけでも全然いいんですけど、木をね、配置する前にちょっと、場所を考えなきゃいけないので、割と難しめではあるんですけど、知ってて、かつ、本当に、植える手間ってそんなにないと思うので、軽くポポンって植えてあげるだけで、まあ、こんな感じの大きなね、横に広がる景観も締まる感じにね、仕上がるので、ぜひね、トライしてみてください。はい、そしてね、最後なんですけど、これがね、一案伝えたかったというか、まあ、これのために撮ったと言っても過言ではないんですけど、結構前から言ってる、この木の段階調節による奥行きの作り方ですね。これを結構配信とかでも、どうみたいな感じで使ってるんですけど、割と段階調整してる人は多いと思うんですけど、その使い方ですね、まだまだ分かんないよとか、どういう風にやったらいい感じに見えるのと、ちょっと分かんないよって方向けに、一応解説したかったんですけど、この景色で奥行きを感じさせてる場面って、ちょっと説明が難しいな、奥の2本ですよね、真ん中の、広葉樹の2本があることによっていい感じに奥行きが出てるっていう風に自分でちょっと、作ってるんですけど、まあ、奥の2本並んでる時に、竹広葉樹で見た時に広葉樹の方が奥にあるというような感じでね、まあ、あえて背を低くするっていう感じで作ってるんですけど、まあ、だんだんと右手前から左奥に流れてってる感じね、うん、でなんとなく伝わるかなとかだったりとか、あとここも2本同じ木がね、同じ大きさの木が並んでしまうと、ただのこうのっぺりとしたね、奥止まりというか、まあ、行き止まり感が出てしまうので、まあ、どうやったらなくせんのって言った時に、3段目にして、あえて高低差をね、出すというような感じで分けてみました。高低差だったりとかを出してあげることによって、同じ列にね、植えてある木だとしても、高さが違うだけで、厚盛りの木イコール、まあ、これくらいの高さみたいなね、錯覚としてね、奥行きを感じるんですよね。なんかそんな感じしないですか？なんかパッと見た時に、ちょっと奥にあるなとか、見せたい時は3段目を使うと。で、ここもそうなんですけど、右奥ね、水平線にね、木が生えてると、もっと奥にも景色があるよ、みたいな感じで見せれるようになっております。で、竹と広葉樹のみなんだけど、ちょっとさ、ここだけパッと見ると、広めに土地取ってるように見えないですかね。割と前後差があるような感じで作ってるんじゃないかな、みたいな感じで見て取ってくれると嬉しいように作ってるんですけど、実際はね、結構狭いんですよ、あそこ。はい、なんとね、2列のみっていう2列のみなんですよね。3列ぐらいあるように見えてくれてたら結構満足なんですけど、高低差をうまく入り混ぜせてあげるだけで結構奥行きを感じさせられることができます。本当にコツはね、簡単なんですけど、とりあえずまずめんどくさいよって人はちょっと最後に攻略簡略化させた方法をね、ちょっと説明するんですけど、慣れてないし確実に行きたいよって人は、まず、植えられる位置に木をそれぞれ植えてみてください。全部ね。たら4本ぐらいバンバンバンって植えて、成長させますと。
静止をさせた時にどこを抜いたらとかどっち方向にとかで奥行きを出したいかでまず決めるんですけど、景色的にね、例えば右側に奥行きを出したいなっつったら、じゃあ左2本はノーマル、右2本は3段目とかいう風に調整してあげるという感じ。見てから調整してあげる。この方法に関してはね、結構狭い場所で奥行きを、限られたスペースで奥行きを出し切りたいという場面に使えるんですけど、奥の今回見せてる場面ですね、2列しかないよって時に、まあ3列とか結構広めに見せたいよって時には、広葉樹のみだとね、結構止まっちゃうので、広葉樹のみだと例えば、広葉樹を 4段階目、マックスを手前に持ってきた時に、もう後ろが見えなくなってしまうんですよ。なので、そういう時に広葉樹じゃなくて、針葉樹を前に持ってきて4段階目にすると。で、後ろには広葉樹の3を植えてみるとか、まあ、竹の部分を針葉樹に入れ替えたりすると、割とうまくいくんじゃないかなと思います。木の頂点のラインが何本できるかっていうので、考えてあげるといいかなと。結構ラインがね、できると思うんですね。図解入れてると思うんですけど、そうやってみると、ああ、確かにってちょっと思えると思うんですけど、なので、ちょっと慣れてない人はまずラインを引いてあげてね、自分の目線でいいんだけど、どことどこをかぶせていこうかというのでね、ちょっと見ていけるといいかなと思います。普通にね、木を配置してるだけだと場所とか、まあ、前後差によっていろいろね、見せる景色が変わってくるので、配置時点でね、位置を調整しようっていう風になるんですけど、限られた場所で作る場合だったら、今前述したように2列とかだったらね、高低差を生かしてラインをね見つけてあげて、木の段階調整で配置してあげると、あれぐらい奥行きがね出るよというのをちょっと今回伝えたかったでございます。今回はね、まあ、今更なんですけど、木のテクニックということで、簡単なものからちょっと難しいものまで紹介させてもらいました。なかなかこうやってみないとね、難しいと、頭の中で考えちゃうと難しいようなことなんですけど、まあ、分かんなかったらね、配信とかで木の配置どうですかとか聞いてくれたらね、下訪問なんかもできるので、よかったらね、参考にしてみてください。ということで、最後までご視聴ありがとうございます。水木でした。バイバイ。